これ、うん、うん、これメイクインだと思う。持って帰ろう。ええ、そんなこだわりがあるんだ。あ、カニ、カニ、カニ、ほっぺん、でもこれ手が汚すぎてできない。かゆくね、そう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 、足がいい。でかいね、チライブ。ちっちゃいのも入れとくよ。若干あれかな、大きすぎて根腐れしたかな、うん、これ根腐れしそう。よく洗って、これ大丈夫だ。しょうがない。ダメだ。つかさ、もう種類あるじゃん。え？もう違う種類も植えたじゃん。普通の男爵芋みたいな、うん。それどこにあるの？それまだ掘り起こしてないで、今年も。やっぱり早く切っちゃった方が良かったな。メイクインは大丈夫だ。すげえ形だな。それ種芋だな、もうね、で、次来この植えとけば秋芋だな、無駄なっちゃう、うん、やっぱ掘り出すのが遅かったから。そうちぐらいしか植わってないもんね、世の中みんなも。うん、はい、どうぞ。腐ってるのがあるな。メイクインも取ったよね。これメイクインだよ。向こうのそっちの品種がなんだかちょっと覚えてねえけど、だいぶ収穫できた。うん。腐れた今日は。
まだ垣根の続きがあるから、この後で泥がついてる。まばらだな。まあでも食べるにはいいでしょ。はい、じゃがいもを掘り終わりました。まあ、こっちはね、なんか北海道の方の品種だとかなんだとかって言ったけど、外国産なのかな、ね、だいぶまばらだけどこんなに収穫できました、ね、でこっちはね、まあ、これもね形がねだいぶいびつなんだけど、まあ、だいぶでかいのがね取れました。こんなでかいんでね、ほらこれはね品種がメイクイン、ね、まあ、こっちもまばらですけど、だいぶいっぱいできましたんでね、大収穫だと思います、ね、はい、どうも。